ちょっとカーテン引こうかな。お迎え行くよ。はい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 ではい。いいよ。オッケー。オッケー。おいしいね。おいしいね。これおててだよ。何？どうした？そっちは茎。そっちは茎。それダメ、ティッシュ噛んじゃ。おいしいね。それ入ってないよ。それ入ってないやつじゃん。それ入ってないやつ。ちょっとティッシュ噛んじゃうといけないから、ティッシュ引くか。箸で一丁前に押さえちゃった。ここにもあるよ。